この子にゃんこがいました。寂しい。みんながここ来ちゃったら寂しいね。寂しいね。にんちょっとお目目見せてごらん。お目目。ちょっと待って、お目目見せて、お目目。にゃじゃない。お目目見せて。なんか変。ちょ見して。そうか。寂しかった。なんで？あれ、なんかやっぱり。あれ？今度結膜炎？また医者？